HostTV.com。 歌舞伎町で邦楽の売り上げを誇るカリスマ、阿波谷無二。そんな彼がプロデューサーを務める、たった一人でスタートを切ったクラブセルンをオープンする。何もないです本当に。でも今僕とホスト TV さんしかいないじゃないですか、はい、なんでまあ誰も集まらなかったらカメラマンさんもちょっとキャストとしてホスト TV では2022年11月より阿波谷無二に密着し、新店立ち上げプロジェクトの取材を行った。その時2023年の1月にはクラブセルンをオープンできるという展望を語ってくれた。そして2023年を迎え、ホスト TV スタッフはオープンを迎えたであろうクラブセルンの取材をしたいと考え、阿波谷無二に久しぶりのコンタクトを取った。しかし3ヶ月ぶりに訪れたクラブセルンはオープンを迎えておらず、まだ施工段階であった。一体何があったのか。今の環境にまあ慣れてもしょうがないなと思うんですけど、なんか本当だったら1月ぐらいからオープンできるかもみたいな言われてたんですけど、本当はロックダウンとかでなんか材料が入ってこないとか言われてたんで。さらにオープン遅延によりセルンのキャストの入店の意思も揺らぐ事態に。ちょっと濁したけど、まあ、仕方ないっていう言葉は使うしかないんですけど、伸びすぎやろみたいな、まあ、僕もバースデーとかあるんで早い方がいいんで。最初のもうやるぞみたいなのってやっぱ2ヶ月ぐらいずれるとやっぱちょっとこう冷めちゃうみたいなのはあるんで、やっぱちょいちょいそういう不安は聞くようになっちゃったっすね。撮影が終わった裏側でキャストが不満をあらわにする。 まだ後でちょっといろいろ話そう。はい、ごめんね。ごめんね。まあそうですね、あんまうまくはいってないのかなと思うけど。度重なるトラブル、果たしてクラブセルンは無事にオープンを迎えることができるのか。これはホストクラブ経営者のリアルな裏側の物語。クラブアナーキー、歌舞伎町の生きる伝説といわれるカリスマ大鳥帝がプロデュースするホストクラブだ。開店から大いな盛り上がりを見せるクラブアナーキー。営業中の店内で面接での入店希望キャストの姿が散見された。彼らはオープンが遅延している状況をどう思っているのか。まあ、実際に入店日が近づいてご自身の心境の変化などはありますか。ちょっと先延ばしになってて、ちょっとモヤモヤしてるっていうのは多少あります。僕もその店作ったことがあるんで、何かしらトラブルっていうのは絶対起きるし、まあ、とりあえず今爪を研いでるみたいな気持ちで日々頑張ってます。周りに影響を与えつつ、こうそこからこう反響したもので自分が成長していけたらなって思ってます。逆になんか自分はそのじらされてる感じが逆にその長ければ長くなるほど楽しみになるかなっていう、ポジティブに考えると、やっぱりそこまでまだ準備期間があるっていうことなので、思いっきりねセルンではしゃぎ倒してやろうかなっていう感じにはなってるんで、全然モチベーション下がったりとかむしろ上がってる方ですね。でも僕自身もそのお店立ち上げに参加させていただくっていうかは初めてで、でも不安はなんか特にあんまり感じてないのかなみたいな。基礎をちゃんと立ち上げてっていうか、自分の中で作り上げて今度新店の方に迎える準備は今しつつあるので、不安っていうよりかは楽しみでしかないですね。僕がまあここにまず入って半年ぐらい経つんですけど、ホストにモチベーションを感じられなくなってきていて、新しいその環境に行ってまた自分も変われたらいいなっていう、まあ、なんか麦さんに誘ってもらってもう一回ホスト頑張ろうかなっていう、一番はやっぱその恩返しが売れることだと思うので、数字を追うことに力を入れていきたいなと思います。施工トラブルでオープンが遅れているクラブセルンに対して、それでも明るい展望を語ってくれているキャストたち。しかしそんな中、曇った表情を浮かべるキャストがいた。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ありがとうございます。その持ち前のノリの良さで場を盛り上げ、お客様やキャストたちからも高い人気を得る秀司だ。入店日が近づいて心境の変化などはありますか。心境の変化、まあ別に
変わらずって感じですかね。はい。現在セルンさんちょっとオープン日が遅れていると思うんですが、これについてはどう思われますか。まあ仕方ないんじゃないですかね。まあ、スタッフのインタビューに対し神妙な面持ちで言葉を詰まらせた。セルンさん実際に入店されて、修二さんのご自身のビジョンなどがあったら教えていただけますか。ビジョン、まあでも入ってみないと分かんないんで、まあ、僕はやることやるだけですかね。今回のインタビューはどこか歯切れが悪い。じゃあインタビュー OK です。ありがとうございます。そんな彼はインタビューをクラブセルンのオープン遅延に対しての不満をあらわにした。だいぶそうですかね。こんな感じで。そうですね、大丈夫そうだと思います。まあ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 ね、まあ、ちょっと濁したけど、まあ、オープンはね、まあ、早い方がいいんで、まあ、僕もバースデーとかあるんで、うん、まあそこでね、まあいろいろあるんでね、まあ早めに決まってほしいですよね、オープンとか。まあ仕方ないっていう言葉は使うしかないんですけど、まあ遅いっすよねみたいな、伸びすぎやろみたいな。とりあえず大丈夫ですか、こんな感じで。はい、お疲れ様です。入店予定のキャストのインタビュー収録後、クラブアナーキーの営業に出ていた阿波や麦に収録完了の連絡を入れた。お疲れ様です。どうでした撮影。結構皆さんインタビューしっかり手伝いしていただいて、すごいいい感じでした。はい、あでも修二さんだけ若干ちょっと歯切れが悪そうな感じでした。ああ、はい、まあまあまあそうっすね。ちょっと僕も若干知ってるんで、それは出てたっすかインタビューに出てたっすか。そうですね。はいはいはい。修二の心境の変化に心当たりがある様子の阿波や麦。ここに来る前、クラブセルン店内の収録でも彼はこのようなことを話してくれていた。一応あの聞いて大丈夫かわからないんですけど、はい、あのまあ、現状ちょっとオープンが遅れてらっしゃるということで、はい、あの入店予定の方の、まあ、あのモチベーションというかどういう心境の変化があるかって教えていただいてもいいですか。まあ、なんかそうですね、最初のもうやるぞみたいなのってやっぱ2ヶ月ぐらいずれるとやっぱちょっとこう冷めちゃうみたいなのはあるんで、やっぱちょいちょいそういう不安は聞くようになっちゃったですね。まあ全然いいことではないんですけど、まあでもその分進展にこうかけてる気持ちは大きく持ってくれてるのかなと思うんで、今の環境にまあ慣れてもしょうがないなと思うんですけど、僕も慣れちゃうんで僕も慣れちゃってる部分あるんで。オープン遅延によりスタッフの心境の変化があることを示唆していた。 OK、 ちょっと軽く触れてみます。すまない。阿波や麦はクラブアナーキーの営業中、どこか歯切れの悪い修士をバックヤードに呼んだ。あんま決まんないまだ。ん？あんま決まんなそう。さっきなんか歯切れ言ってたけど、あんま良くなかったなみたいな、カメラマンさんから言われたんやけどさ、そうどうなんかなと思って、まだやっぱまあ微妙か。いろいろあったよね多分ね。まあここで喋っても多分今あれだからさ、まあ日改めてでも全然いいから。まあまあお願いします。まあまた後でちょっといろいろ話そう。はい、ごめんちょっとごめんちょっと一回送りに行ってきます。すいません。入店の意思が揺らぐ修士、営業中のクラブアナーキーに緊迫した空気が流れた。新たに降りかかる従業員とのトラブル、果たしてクラブセルンは無事にオープンを迎えることができるのか。ホスト TV は今後も進展を追っていく。